東長崎駅からね、歩いて3分ぐらいしたところに、そばとから、松屋さんってとこあるんだけど、ここね、おそばとね、おうどん食べれるのね。で、ちょっとお高い。お高いけど、ランチタイムの、まあ、サービス品とかだったら結構ね、いけますので、値段ね、ちょっと安くなるのよ。そういうメニューとかでね、ちょっとパクちゃん、食事してきばってた。それで、もう店頭に貼ってある張り紙見てね、もう決まってんなや。ワンちゃんね、お蕎麦でね、これ見たら必ず頼むというものあるよ。それはね、舞茸天ぷらセイラ。あの、おうどんで食べるのもいいけど、お蕎麦で食べたい、これは。いや、昔から舞茸の天ぷらのお蕎麦ってなんでこんなうまいんだろう。もう最初に言っちゃうけど。なんでなんだろうね。いや、あの、舞茸のこの天ぷらの香りといいさ、つゆに浸して食べた時のこの味わい、あとお蕎麦美味しいとね、また舞茸の味がぐいぐいね、引き上がってんのや。だからね、もう魅了されちゃうのよね。昔から好きなのよ。蕎麦の入ってる木の枠のこの箱もいいっしょ。それでね、このランチタイムでね、まあ、サービス品の天丼っていうのがあるのよ。普通の天丼と違うの。ノーマルはね、1600円とね、鼻血出ちゃう金額だから、なんかちょっと頼めなかったけど。このね、サービス品のね、800円のやつはちょっとね、お野菜が多いのよ。こんなに頼んじゃったけど、お蕎麦とさ、あと、お野菜が多い。天丼でしょ？カロリーゼロよ。全然太らない、これだったら。間違いない。それでね、多分、1600円の天丼？他のブログとか調べたけど、食べてる人が、なんか写真アップしてんのなかったのよ。多分、合成なのかな？ 1600 円でしょ？伊勢海老とかついてるのかな？よくわかんないけど。あ、関係！それで、舞茸の塩にね、寿司と揚げたやつがあって、あと、このね、つゆにはね、大根おろしと、ネギと、わさび入れて食べるみたいよ。でね、お蕎麦がちょっと白っぽくて、透明がかってるよ、少し。これ特殊なやり方でこうなってるでしょ。なんか食べログ見てたら、だしはカツオを4割使ってるらしい。で、東長崎地区は全国的に見ても蕎麦店がとても多い地区で、蕎麦屋の激戦区なんだ。へぇー、あ、言われてみればお蕎麦屋さん確かに多い。ラーメン屋さんも多いよ。それでね、天丼はね、このかぼちゃいっぱい入ってくれてるだけで十分だよ。なんかかぼちゃ好きだもん。あとキセと、あとはナスと、あとししとうと、あとまあ、なんか入ってる。わがまま言ってしまうと、これにちくわば入ってたらもう最強。で、タレがちょっとね、苦味がちょっと多いんだよね。昔こういう天丼のタレ使ってるとこあったなぁ。いや、大人な天丼。なんか偉く好きなんだよ。久しぶりにこの感じの天丼食べたなぁ。へぇー。これタレも独自で作ってんのね。地元のさ、老舗のなんかお蕎麦屋さんでさ、その蕎麦だけじゃなくて、つゆにこだわってるって言ってるお店があったのよ。で、
厨房でさ、いろいろなんか手際よく作ってて、いや、さすが老舗の店だなと思ってよく見てたらさ、冷たいお蕎麦頼んでたのね。で、ついでさ、よくスーパーとかで売ってる、ラベルがあの、オレンジ色のやつあるじゃん。あれで水割ってんのよ。しかも水道水。嘘でしょ？あれさっきのあの説明何だったの？ここはそんなことないけど、バンクの地元のその蕎麦屋さん結局潰れちゃったけどさ、あれ何だったんだろうね。それでね、ここお蕎麦めっちゃうまいから、舞茸の味が乗る。なんだろう、なんかね、そうめんとあの、お蕎麦を足したような。それで、超、テカテカ、テカテカしてる。すごく滑るよこれ。面白いお蕎麦ね。いやでもね、舞茸の天ぷらあれだけどもうね、パーフェクトだよ。いやだって美味しいんだもん。久しぶりにさ、舞茸の舞茸店の蕎麦って高いじゃん。だからでこの金額だったら、あ、ちょっともう絶対頼むわと思ってさ、飛びついたんだけど、やっぱり美味しかったよ。舞茸店のあのやっぱりお蕎麦、好きやね、バンクね。まあ、あと再確認しちゃった。それではここの味の感想は、舞茸大好き。うちの会社と、あとお客さん呼んで会食した時の映像なんですけど、で板橋区のね、水玉というフレンチ料理でめちゃくちゃ有名なお店なんだって。でここのオーナーがね、銀座の三笠会館で修行された方 でうちの会社のあのファンクの上司がね、その人と知り合いなのよ。だからちょっと今度そこでみんな会食するから、フォーマルに。分かってる？フォーマルの格好。クロックスで来ちゃダメなんですかって言ったら、バカじゃないのって。いや、だってフレンチとかファンクには敷居高くて分かんないよ、とりあえず言われた通りの格好で来たけどさ。で、ここめちゃくちゃ美味しいんだって。で、1万円のコースなんだけど、昼とかはね、結構ね、お手軽なね、金額で食べれるんですよ。お魚ハーフランチっていうのが、あ、3500円から食べれるんだ。水玉に、お肉フルコースで、あ、これも3500円。まあ、それでね、まあ、素敵よね。すごく建物が、お素敵。ウッド調で、どこを見ても木の香りがたまらないのよ。でね、和食器かなんかのコースなんだけど、まあ、会食のメニューで。で、正直、何が出てきたかわからない。説明一生懸命してくれて、一生懸命聞いてたんだけど、ごめんなさい、ワン君にはね、ちょっとフレンチがよくわからない。魚のなんとかのなんとかをなんとかしてなんとか、なんとかなんとかのなんとかなんですって言われて。わからん。ごめん。正直に言うともうまるっきりね、もうわからない世界。いや、でもね、いや、めちゃくちゃうまいわ。なんかこの、魚のこの、甘酢みたいなやつ。で、横、なんかほうれん草のソースみたいなやつと絡めると、いや、まあ、うまいわね。あとなんか、バラエティーななんか、この、これ、カニも入ってて。これもうまいわ。なんかソースがね、この赤い点々点のやつが、なんかうまいのよ、水玉の。で、タコと合わさるとね、もう本当味もバラエティーや。それでこれね、めっちゃうまい。豆のスープみたい。いや、これも、でね、なんか思ったのよ。このタイも美味しかったし、肉がまあやばいわ。1万円でしょ？勇気いると思うんだけど、なんかね、決めてることあんのよ。
どうしても行きたいお店とか、あと再訪したいお店だけど、高いお店ってあるじゃん。そういう時はね、必ず一人で行くんじゃなくて、連れを連れて行くのよ。せっかくお金出すんだったら、二人で楽しみたいかなって。前のさ、働いてた会社の上司がさ、彼女っていくつって、僕の6下ですって。若いじゃん。頑張って、捨てられないようにした方がいいよって。いや、大丈夫っすよ。いや、今は大丈夫かもしれないよ。君はまだ若いから。年取ると、結局、見てみなよ、周りのおっさんと変わんなくなんだから。で、彼女若いんでしょ。だんだんなんか魅力感じてもらえなくなるよって。いや、そんなーって。なんかビビっちゃったのよ。だから高いお店行くときはね、ご機嫌取らないとねっていうことが根底にあるのね。捨てられないの頑張んなきゃよ。あ、それでね、ちょっとトーク、ここで挟んでよろしいでしょうか。今さ、フレンチ料理店とかも大変じゃない、お客さんとかも、今のコロナの関係で来てもらえなかったりとか。それで、店頭でね、なんかいろいろやろうかなと思ってるって、このオーナーの人と話してたのよ。で、何やられるつもりなんですかさ。いや、ちょっと、まだ考えてないんですけど。で、この日ね、スイーツ、ハンクに含めて、スイーツ男子が二人と、あと、スイーツ女子が一人いたのね。で、その三人が、この最後の、このアイスが、まあ、信じられないほどうまいね。多分、この、四五年食べたアイスの中で、多分、ベストワンだと思う。このね、アイス部分がね、めちゃくちゃもう濃厚にね、濃くしたヨーグルトの味わいなのよ。それに、めちゃくちゃなんて凝縮したストロベリーのこのジャムだと、キイチゴみたいなのに入ってるんだけど、これがめちゃくちゃ甘くて、バンクがね、これ売ればいいじゃないですかって言ったら、周りの、スイーツファミリーがさ、あ、これ売れるでって。みんなで言ったのよ。他の二人も、これ売らなきゃって。え、本当ですか？売れますか？って言うから。いや、そのメンバーも、ここ数年食べたアイスの中でベストワンだって言うから。特に女性の方もかなりアイスとかスイーツ食べてるらしいんですけど、いや、これがナンバーワンだってさ。で、多分高いと思ったから、ミントとか、ちょっとクッキーみたいな、このやつを外せば、もうちょっと安い金額で提供できんじゃないですか？いや、このアイス自体、お金あまりかけなくても、提供できてんですよ。いくらなんですか？って。まあ、それ値段は言わないけど、あ、これ周りのアイス屋倒せんじゃん。あ、これ出した方がいいっすよ。って言ったら、いや、本当ですか？って。なんかね、前そういう屋台みたいな、そういうセットみたいなのもあるんだって。そこでなんていうの、ランチとかやってたらしいんだけど。よくさ、なんかいろんなお店回ってるじゃない。で、まあ、お高いお店とかもたまには行くじゃない。で、そういうところのお店の人とかといろいろ話してて、良心的な料理もいっぱいあって、ここはいいですねって言ったら、若い人とかにもちょっと、高いかなって、なんか敷居高く見られると、お店の、なんていうの、外観も見てくれない時とかあるんですよって。で、こういう安くても美味しい料理いっぱいありますよっていうのを知ってもらうために、そこもなんかアイスとかね、提供してるのよ。お菓子とか。で、中で、なんとそこは、なんていうの、イタリアン料理なんだけど、こういうのもありますよ。お店もなんか作り素敵じゃない。美味しいスイーツとか食べながらさ、あ、今度彼氏と来てみたいわとかさ、そういう風に思っていただけるだけでもみたいな、あー頑張ってんなって話したのよ。したらね、あ、じゃあそういうのいいかもしれませんねって。だから近いうちこのアイス店頭で出るかもしれない。しかもすごく安い金額で、ファンクめっちゃ買いに来ると思うんだけど、間違いなく、ファンクって多分会うことがあると思いますよ。もし皆様の
お近く寄られた時、もしアイス始められてましたらちょっと食べてみられたらどうでしょうか。あのファン君の言ってたことは間違いないと思っていただけると思います。スイーツファミリー全てを捨てたの間違いないよ。私を物にしたいならもっとズビビとくる相談をよこしてみなさいよ。男ならそれぐらいできなくてどうするの。そんなんじゃファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京シリクラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。